アイドルマスターの新作においてフレームレートを調整することで揺れ物の動きを変えることができるということが見つかり話題になっていました。アイマスの新ブランドとして5年以上の準備期間をかけて開発されたゲーム、学園アイドルマスター。先月の半ばにリリースされた当作品は今やその人気をどんどん拡大していっており、先週公式から語られた裏回しによると、本来学園アイドルマスターの年間目標として掲げられていたダウンロード数をリリースからわずか2週間ほどでほぼ達成してしまったということで、公式が想定していたよりもはるかに速い速度でこの新ブランドは成長していっているんですよね。このように学園アイドルマスターをプレイするユーザーがどんどん増えているということもあってか、公式側からもゲーム内にピックアップガチャが追加されたり、新衣装のバッグが追加されたりと、ファンの需要に応えるかのようにどんどんコンテンツが追加されていました。そしてその流れの中で、つい先日こちらの主人公の妹であり最強のラスボスキャラである花見梅が育成できる新キャラクターとして実装がされるということが発表されたことで、界隈のファンたちはお祭り騒ぎになっていましたね。まだ1ヶ月経ってないぞ、1周年で実装発表だと思ってたなどと、想像よりも梅ちゃんが早く実装されたことに対して喜ぶ声が多く上がっており、実装された6月1日には学園アイドルマスターがセールスランキングにおいてなんと1位を獲得しておりましたね。1日といえば他のゲームでも新規コンテンツが追加されるタイミングということで、エドミからは、またセルラン1位取ったの、セルラン激戦日に1位とか半端ないな、ここまで国産で売れたゲーム久しぶりじゃないか、花見梅のおっぱいに釣られてガチャ引いて全て失った、またお前らはおっぱいに屈してしまったのかなどと、梅ちゃん実装が呼んだ反響に驚く声が上がっておりました。このようにリリース後好調なスタートを切っている学園アイドルマスターなのですが、今回梅ちゃんが実装されたことに伴ってネット上では奇妙な話題が浮上しておりましたね。まず梅ちゃんがプロデュース可能キャラとして実装されたことで、でかいでかいとは言われていた彼女のバストサイズが判明することになりました。事前に囁かれていた通り、彼女は学マスの中でもトップクラスを誇る立派なものを持っていたということが判明したことで、ネット上では OOB91 デカパイ更新、梅初星学園の柱になれ、確かにこの父で主人公は無理だわ、どんどん身長も胸も追いつかれて負けてしまった時の姉を想像すると興奮する、大器晩成だから在学中まだ膨らみますねなおと、ネット上には文豪たちが書いたやや気持ち悪い文章が溢れていたり、彼女は初星学園に入学するときは首席を獲得した姉とは対極的に補欠合格というギリギリの成績だったことや、作中でも落ちこぼれ扱いを受けている描写が多いこととかけてか、これじゃ落ちこぼれじゃなくて落ちしこぼれだよなどとふざけたことをおっしゃっている方もいましたね。その中こちらですね、学マスにはアイドルたちをゲーム内で標準装備されていたり、自分で購入した衣装に着替えさせる着替え機能というものが実装されており、当然先日育成が可能になった梅のこともここで別の衣装に着替えさせることができるようになっていましたが、この時フレームレートを適正に設定すると元気いっぱいの彼女が小走りでこちらに駆け寄ってくる時に彼女の胸をブルンブル揺らすことができるということが一部で話題になっていたんですよね。学マスのフレームレートは 60fps と 30fps の2つから選択ができるようになっているので、まずはフレームレート60の時の演出から見ていきましょう。はい、こんな感じです。続いてフレームレートを30に設定した時はこんな感じになります。ピンとこないという方のために両者を並べて比較してみましょう。もうお気づきでしょうか、このようにフレームレートが30の時の方が彼女のくくった髪が上下に大きく動いていることがわかりますね。このことは瞬く間にネット上で拡散されていき、ネット上ではよく気づいたなこんなの、花見梅をプロデュースするなら FPS を30に下げることをお勧めするぜ、俺の学マスだけ揺れなかった理由が今わかった、60にしたら2倍揺れるのかと思ってた、ちょっと設定変えてくる、愛はないけど 30fps にしたなおと、揺れ物をよりリアルに感じるためにフレームレートを調整するなおという方が続々と出てきていましたね。有識者によると、こういったフレームレートと揺れ物関連の話はいろいろなゲームでも話題になっていることらしく、ネット上ではこれらの現象がどうして起こるのかということを真剣に解説をしてくださる方がいたり、急遽設立された梅ちゃんの揺れ物解析班たちによると、フレームレート以外にその他品質設定などをいじるとフレームレート60でも揺れ物を感じることができるという報告がされていたりしましたが、端末によって異なっていたりするのか、私が試した時はフレームレートを30にしないとうまくいきませんでした。今後さらに解析が進んでいくか、公式による調整が入って揺れ物に関しての設定がクリアになると嬉しいですね。今回は分かりやすいように着替えのシーンでの揺れ物を比較しましたが、これらは育成中にも反映されるみたいなので、梅ちゃんを育成するという方は状況に合わせてフレームレートを調整して良きアイマスライフを送ってください。本日のニュースでした。スポンサーです。